かな。前の左は切り替えようとしてたので、かえって左への体重移動はシャープに入ってちょうどいいぐらいです。うん。下は、先ほどと同じように弱い北東風ですね、そのつもりでね。はい。北北東。いけるかな。右端いっぱいから左180度旋回になります。